さんについて何個かご質問させていただきます。はい、何歳頃から歌はお好きだったんですか？だから、69歳ですか、歌い始めて。で、まあ、会社を勤めしてたんで、あの忘年会とかなんかの時には歌ってました。あの妹さんもお歌が、はい、歌手だったんです。それでじゃあ市田さんも歌手になろうと思わなかったんですよね。そうなんですね。はい、では元気の秘訣は何ですか？元気の秘訣ですか、はい、やることがあるっていうことです。目標とか、はい、行くところがあってやることがある、うん、それに向かって一生懸命ただやってる、もうとってもぐっすり寝られますし、いいことです。素晴らしい。皆さんもぜひね、そうしていただくと絶対成功すると思います。毎日気をつけていることは何かありますか？日々の習慣など何かあれば教えてください。今現在は疲れるとすぐベッド行って横になります。じゃあこまめにこう休憩を取るっていう感じですね。そうですね、はい、まあ、うちにいる時だけですけどね。あの市田さん、ファッションショーなど新しいことにチャレンジされてますけども、こういう新しいことにチャレンジする原動力っていうのは何かありますか？何でも人がやることはやってみたいっていうような気持ちは持ってます。すごい。市田さん、ね、いくつだっけ？え、いくつだっけ？86歳です。ほら、5月で、ね、私それ聞いた時ね、本当自分はまだまだ甘いなと思いましたよね。素晴らしい。ただ皆さんにお世話になりっぱなしでね、お返しができないのがねあれですけど、もうずっと皆さんに来る人、出会う人、出会う人にお世話になってますのでね、で紅先生にも本当にいい歌をねいただいて本当に感謝してます。もう一生懸命ね、あの歌っていきたいなと思ってます。はい。人生で一番辛かったことは何ですか？辛かったことは、犬と別れた時が一番辛い。犬ワンちゃんとね、ワンちゃんは一泣くなったの？そう、東京、あの横浜へ越してくる時にね、うん、あの人に差し上げたんですよ、うん、そしたら静岡の駅にのお店に差し上げたのに、うん、私たちは清水だったんです、うん、3日かかって戻ってきちゃったんですよ。あ、それは感動だ。それでもう素晴らしくってね、あのトラックの後ろに乗せてったのによく道が分かったって言うんで、横浜まで連れてきました。かわいい。何犬ですか？テリアです。テリアって何？メスのテリアっていう品種、どんな種類とテリアって、毛の少ない、なんていうんだ、テリアって分かる？後で写真を出してくれるそうなので、ね、では続いて、人生で一番嬉しかったことは何ですか？嬉しかったことって、自分ができることはみんな嬉しいですね。はい、やったっていう感じですね。はい、では亡くなられた妹さんとの思い出を聞かせていただけますか？はい、妹が乳がんで、あの25歳で亡くなったんですけど、早いな、あのたくさん面倒見てあげられないで、うん、でも子供の頃は私の子供みたいにおぶってあげたり、おしめを取り替えてあげたり、うん、面倒を見て育ちました。だから、うん、妹は本当にね、亡くなった時はもう悲しくってね、大変でしたんですけど。あとは、あの亡くなられた旦那さんとの思い出は何かありますか？はい、あの病院のね、手術をする日に病院の戸が広くバーッと開いたんですよ。でその時に連れて逃げたいって思ったんです、私ね。だけど連れて逃げたら罰金、あのほら名前書いてありますよね、うん、だからうんとお金が取られる、逃げられない、他の病院に行かれない、我慢しちゃったんです。そしたら手術があまり上手にいかないで亡くなっちゃう。そういうことか。そう、普通だからそれの、あのあれが、なぜ逃げなかったの、タクシーが止まってんのになんで逃げなかったのかなっていう、
その思いが悩まされて生きてきました、ねね、なるほどね、わかるそれ。そう、妹さんと旦那さんにこの巡り合いを聞かせたらなんて感想を言ってくれそうですか。うん、そういうよ。そうですね、妹も喜んでくださると思うし、私が後継いでね続けられたっていうふうに思ってくださるんじゃないかなと思うし、うん、主人はもうしょうがないなって思ってるんでしょう ね、 ね、うん、では市田さん、歌手として今後の目標は何ですか。はい、私はあのお店周り目が悪いんでね、お店周りが主なんです。で、いろんなお店、カラオケ屋さんのお店訪問して歌わせていただいて、またあのよくしてくださるとまたお電話いただいて来てよって言われたり、そういうことであの生きてきました、十何年、はい、で皆さんとってもお店のママさん、皆さんよくしてくださるんで、いろいろと感謝しながら遊ばせていただきながら歌ってます、はい、では最後にファンの方へ一言お願いします。はい、もう本当に何もわからない人がねこれだけになりまして、本当に嬉しいです。本当皆さんに一人一人本当にみんな頭下げて歩きたいような感じです。もう少し頑張らせてください、よろしくお願いします。ありがとうございました。私が生まれてきたの、それはあなたに出会うため、愛しいあなたに出会うため。生きていれば誰だって人に言えない悲しみが、やがて誰かに救われて涙を流す。流した涙は川になり、海に流れて泡になる。一筋の光見えてくる。私が生まれてきたわけを愛しいあなたに出